薬害被害者全員一律の救済をと強制的決断をということで、この7日間もう本当に元君たちが体を張って、街頭のビラ巻き署名活動等を繰り返しながら、岸田総理 の政治決断を求めてまいりました。で今日朝、一応舛添厚生労働大臣の方からこれが政治決断だということで提案されたのが、従来訴訟追行費活動費として8億円出すと言ったのを30億に上げる。でこれを30億に上げることによって事実上、見込まれる原告、これからの原告者も含めて、同じような全員実給者ができるではないかと、それが我々の政治決断なんだというふうな会見をされました。私どもはそういうその意味不明のお金を欲しくて、それが30億であろうと60億であろうと100億であろうと、そういう意味不明のお金を受け取れないわけではなくって、薬害被害者が本当に全員救済されることの決断を求めて活動してまいりましたので、たとえ8億を30億にこの小活動費を増やされても、こういう案を受け入れるわけにはいかないということで、この提案についてはきっぱりと拒否をいたしました。このいわゆるその財団30億案なんですけれども、これはですね、被害者の数について提訴されるのがどれくらいか、最終的にはわからないことを全部こちらに責任を押し付ける案です。でしかも平等、今の原告団と平等分配をもしすればですね、どっかの人数のところで、あとはなしよと、こういう事態になる。それを見越した案文をですね、今の原告団と弁護団にやれというですね、極めて無責任な案です。でこれはその被害を生み出した人とですね、被害のこれまで状況を確認しなかった人たちからの提案とは思えない。これは私どもがですね、今の提訴者とその代理人としてですね、今後の提訴者のその金銭配分をそっちに委ねますという案は絶対受けられないので、およそ受けられるような案ではありません。以上です。今回の結果本当に私も強い希望でもって、政府の対応ですね、さっき知ってですね、非常に強い気取りを持っているところです。で、この問題は国と製薬企業の責任を、認めながらですね、認めながら命の線引きをやると。で、線引きをやった上、さらに今度はお金で解決しようという、非常に卑劣な姿勢だと。というふうに思います。ですから皆さんが苦しい中でですね、しっかり拒否して戦いに勝利するまで戦い続けていくと決断された、本当に立派な勇気あることだと思います。実は私も父を新型肝炎で、実は肝硬変肝炎と一切目なくしました。父の場合は薬害というよりも輸血で、広い意味ではこの医療病ですけれども、もっと古い時代の輸血だったんですが、どうにもならなかったわけですが、C 型肝炎を変えながらですね、生活することの不安や苦しみに、どうよく理解がすごいずっと父と一緒にいろんなことを考えながらっていうことをしたのですから、ですからましてやそれがこの薬剤の投与によってですね、引き起こされたということは明明白白であるにもかかわらず、この責任をしっかりと取りしないということは絶対に許さないと考えておりますので、これはもう勝利するのでですね、しかも一刻も早く勝利できるように力を尽くしたいと。どうか体にも気をつけて頑張っていただきたいと思います。NHK の本当にです。先ほど会の原告の患者の方と伺ってお話しされましたけれども、その会の方 その生の声を聞きになったその院長の感想というのと、あと今後具体的に共産党としてどう戦っていくのか、戦っていくとかどう対応していくのか。政府の今回のですね、判断は非常に卑劣で道理のないものだと思います。
でともかく患者の線引きにですね固執した挙句お金をさらに積んでこれで原告団の側に解決の責任を押し付けるという意味で二重にですね私はこれは卑劣なやり方だと国としてやってはならない態度だと強い憤りを持っております。このやり方のどこに安心があり希望があるのかと本当に C 型肝炎を抱えながらですね頑張っている方々がどんな辛い思いをしてどんな不安の中で、一日も早い解決を望んでいるのかとこれに対する思いというものは全くない政府というのはねこれは本当にこう政権を預かる資格はないなということを強く感じております。で戦いはですね原告団の皆さんがきっぱりとした対応を取ってですねそういう不当な線引きは許さないと全員一律救済まで頑張り抜くという固い決意で苦しい中勇気ある決断をされたことに心から敬意を述べたいと思うんですがそういう点では原告団の立場の側に道理ありそして国民の圧倒的な理解はと支持は原告団の側にあると思うんですね。ですからこれはさらに世論や運動でも全員の一律の救済をという当たり前の要求が通るね解決をあくまでも目指すそして一刻も早く目指すというために力を尽くしたいと思っております。これは法廷闘争への支援ということもありますが国民的な運動の中でもねもちろんこの問題を取り上げていくそして何よりも国会続いておりますから引き続き審議の中でですね大問題として取り上げていきたいと思っております。やはり原告団の皆さんの戦い一言で言って本当に人間の尊厳をかけた命というもののですね重みを本当に踏まえたそして人間の尊厳をかけたね戦いをされていると命がけでされているという気持ちが本当に伝わってきてその点でも今回の国の対応は許されないものだと思いを強くしました。